お待たせしました。発車します。お待たせいたしました。本日も京阪バスをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは小筒寺経由枚方市駅行きです。次は津田西町、津田西町です。小児科大松谷病院へお越しの方はお見ておりください。走行中、やむを得ず急停車する場合があります。追加は手数などをお持ちください。お客様にお願いします。車内で不審物を見かけられた場合は、絶対に手を触れず、乗務員までお知らせください。
京
IC カードはカード読み取り機にタッチしてください。平方市駅です。次は宮ヶ坂です。The next stop is the final destination, Hiramakashi Station. Please
枚方が南口です。